怖いな。思ってなるほどね。後からちょっとバーのメンテナンスをせないけんな。ダメだ。思ったより重症やったな。どこだどこだどこだ。気持ちいい。ここでガタンと落ちるけんね。
二股や。二股プラスこっちがこっち向いとるプラス枝が多い。これはもう地道に上げていくしかないな。枝が邪魔をしてさっき増材した材の上に乗ってると。大丈夫やろ、安定するやろ。オッケーオッケー。よっしゃー、これでちょっと積み込みやってきまーす。
せないね。話せないよ。このバックでも上げる力が強かったらほんと最強なんやけどな、この機械。この力がこっちのバックしながらの上げていく力がいまいち足らん。弱い。さあこれぐらいでやめますか。